ばんは。人間椅子クラブの時間がやってまいりました。私、人間椅子の友達、筋肉少女隊の内田雄一郎です。今日は、先週に引き続き映画特集ということで、人間椅子のメンバーは、ジョーズのテーマを演奏しておりますが、なかなか楽しそうですね。ちょっと今日はハガキを読んでみようと思います。はい。渋谷区、東京の渋谷区、柳家秀隆くんの、5枚組の力作のおハガキを、1枚目、人間椅子の皆さんこんばんは。僕は今このハガキを深夜のコンビニのアルバイトをしながら書いています。東京に出てきたのでしばらく人間椅子クラブを見ることができなかったのですが、とあります。2枚目、輪島さんの抹茶色の地味編を見た時はさすがに何かやばいものを感じました、何がやばかったのでしょうか。はい。そして、僕のバイト先のコンビニは有線の機械がむき出しになっているので CD ウォークマンをつないで店内の人に人間椅子を聞かせていますと、その他、フォーカスやバンコ、エドガー&ジョニー・ウィンター、ユーライア・ヒープなどを流しています。なんてことをするんでしょうね。店長代行の人もハードラック野郎だったので、2人で世界唯一のハードロックコンビニだと勝手に喜んでいますと、なかなか頑張っているようですが、はい。東京で、人間椅子のライブを見てるんですね。ビデオも買いましたと。そして彼は何ということでしょう。パチンコ屋が、パチンコが大好きなようで、コンビニのレシートが777円になるととてもパチンコに行きたくなるそうで、レシートがこう貼ってありますね。これもきっとケンちゃんのせいでしょうね。はい。じゃあパチンコのことが書いてあります。最近では今日負けても明日勝ちゃいいと、とてもポジティブな考え方が身についてしまいと、これもケンちゃんのせいでしょうね。はい。まあ最後に、人生トータルで勝てるように精進したいと思います。前向きに頑張ってください。柳谷君かもしれませんが、秀隆君ありがとうございました。じゃあそろそろ本編を行ってみましょうか。今週も映画特集第2弾ということで、はいはい、なんか上でくつろいでる内田君が、くつろいでますね、先ほどハガキ読んでもらってありがとうございます。どうぞ、というわけで、この内田君を見れば皆さん一目瞭然ですが、次にやる曲は輪島君の歌う、はい、エマニュエル夫人をですね、では歌わせていただきます。そもそもね、映画特集なんでやることになったかって言ったらね、輪島君がエマニュエル夫人やりたいと言ったその一言で始まったわけですからね、この2週にわたるこの企画は、なんでまた急にエマニュエル夫人をやりたくなったんですか。なんて言うんでしょう、この フランスのこのフランス語の独特の味わいを、ぜひこの人間椅子クラブでやりたいなと。なるほど、別にいやらしい意味はないですよ、深い意味は。いやでもほら、エマニュエル夫人ではキング・グリムゾーの太陽と成立もやられているということでね。そうなんですよ、バックグラウンドミュージックで知ってる、あれ太陽と成立流れてるのね、太陽と成立のパクリかと思ってたら、本物だったね、あれ。そう、もろ同じだよね、で、すごい下手なバンドやってるんだよね、それをねそう、そっくりに誰かがやって使っちゃってるんだよね。
え、そんな変拍子じゃなくなっちゃってる。そうなんですよ。あ、本当変拍子じゃない太陽とフェニックスなんだ。変拍子のブレイクのとこが、うん、変拍子じゃないんだよね。志文野さんの分かりやすい太陽とフェニックスになってるんです。あ、なるほど、うん、じゃあそんな曰く付きのエマニュエル夫人、うん、ですね。フランス語をどうやって和島君が歌うか、そこがこの曲の見どころです。はい、行ってみましょう。はい、Je te regarde et manière Vive car comme elle Mélodie d'amour Je te regarde et manière Vive car comme elle Tu es encore Vais-tu en enfant エマニュエル夫人歌ってみましたが、ほういかがでしたでしょうかね。なかなかフランス語の雰囲気が出てたと思うんですかね、うん、フランス語は津軽弁に似てるなんていう、そうよく言われてますからね、うん、2番なんかなんか僕フランス語じゃなくてなんか津軽弁に聞こえた一節もありましたが、そうでしたか。内田君気づいていただきました。あ、もう全部じゃフランス語に聞こえた、うん、とてもアンニュイな素敵だったんですけど、うん、いや、ありがとうございます。いや、うん、そういえばね、うん、思い出したんですが、筋肉少女隊が大昔に、まずメンバーが一人一人テーマ曲に乗って出てくるっていうのをやったのね。芝浦ピットかなんか。でね、切った側、うん、まずミスター・クローリーを撮って、絵に描いてもらってくださいで、こういう十字架を作ってもらってでーってこう出てったわけですね。様式みたいに行ったわけだね、うん、で、本庄はフランキー・ゴーズ・トゥ・ハリウッドかなんかデケデケデデデデデなんか性格出てるね、そこのあたりにはね。で、なぜか太田は、うん、山は指導がねって言って、スキーを持ってこう出てきて、スキー好きなのかな、よくわかんないんですけど、で、僕がエマニュエルに乗って、もうその時からエマニュエル夫人だったんだねだったのかなんか出てったよ、そういえばエマニュエルで。ゴールでなんかね、こうすごくこう道に行ったエマニュエル夫人というかさ、道理でね、うん、ワイングラスの持ち方といい、うん、センスというか、扇の振り方といいね、うん、ちなみに大月くんはなんで登場してたの。ほんとね、
冒険はね、特に曲がなくて、うん、でみんながこう出てきて、うん、あ、大月がいない、大月がいない、うん、どこだどこだっていうのをやってコント、あ、あそこだって言って客席を指さすと、うん、いわゆるダッチワイフという、うん、空気を膨らませる人形が、うん、大月人形がこうやってスーッとこうステージの方に見上げて飛んできて、こっちにステージに落ちると、うん、バーンと本物が現れて、おおマジックショーだそれはスーパーマンを意識したのかね。昔突撃ヒューマンっていう番組があってですね、そういう、ドリフみたいな舞台でやるヒーローものっていうのがあって、あったあったね、うん、そのおまけがヒューマン円盤とかね、雑誌におまけがついてて、ね、そうするとみんな鉛筆を刺してこうやってヒューマンヒューって言うと、それヒーロー先でやってんだけど、そうか、うん、そうするとヒューマンがシューヒューっとヒューマンって人間っていうことだろうけど、うん、人間がヒーローで生々しいってリアリズムですね、うん、そうなるほどね、まあ、そんなことを思い出しましたが、ね、それ思い出すわエヴァニエル夫人の、ね、うん、いやこれのさちょっとなんねえけどさ、津軽弁のところの歌詞はさ、うんうん、銭こけーってお金ください、お金がないから明日からご飯食べれないっていう、なんかそういう歌詞でやったんだけどさ、で、まあ、あ、じゃあこの歌詞は、うん、2番は、うん、2番は日本語なんだ。そうなんです、実は津軽弁で金ねえんだ明日から飯食わいねえ、飯が食えねえ、まんづけろ、まんづけろってどういうことよ。まあとにかくください、あ、まんづけろ、まんづけろ、まず、まずください、まずくてもいいからって、そういうんじゃないんだ、まずくれ、はい、字で書けばわかんねえもんだな、まんずっていうのはな、あ、そうね、うんうん、どんでもいいはんで、どんでもいいからとにかくくれとこれフランス語だよねどんでもいいはんで、どんでもいい今度だわ、今度だったら返せるよ、ちゃんと返せるはずだからっていう歌を歌ったんだけど、まあ一応皆さんこう津軽弁を返してる人たちなんです、これ僕に向けて歌ってるのかな、うん、今度だわ返すファンでっては何回も言われたよな、うん、そういうちょっと僕はちょっとシャレの効いたつもりで歌ったんだけど、うん、で津軽弁分かってる人たちがこう全然笑ってもくれなくてですね、嫌に、なんつうの、身につまされながら歌ってしまったという、いや、せっせっと歌い上げてたなぁと、まあ、お前気付いてるわけだよ、うん、それはひょっとしてシャレになってないっていう、なんかシャレになってないっていうねいや、2番だけ4畳半フォーク状態だったね、うんうんうん、突然ね、うん、密かにこう、告白をしてたわけだよね、そうそう、ケンちゃんにもうちょっと待ってくれって歌ってたんだけど今月返すっつったよな、いやもう返してるはずですよ。え？どういうこと？だって今12月ですからね。ああそうですね。6万円確かに返していただきました。ね。有効に使わせていただいております。はい